皆さん、こんにちは。私はエムテと申します。今日は日本の夏祭りについて発表したいと思います。日本の夏は6月から9月頃です。夏はいろいろなイベントがあります。その中で私が知っている3つの祭りを紹介したいです。1つ目は花火祭りです。花火祭りは7月から8月まで全国でたくさん行われています。うちの近くや川の近くに行うことが多いです。皆さんもインターネットで見たことがあると思います。花火大会で綺麗な着物を着て見る人もいます。私も日本に行ったらその着物を着て花火大会を見たいと思います。2つ目は七夕祭りです。これは7月7日の日です。七夕の日は女性の織姫と男性の彦星が1年に1回だけ。7月7日の夜に天の川で会えると言われています。皆さんロマンチックですね。7月は梅雨の季節で雨がたくさん降ります。雨が降ると織姫と彦星が天の川に会えないと言われています。なので天気が良くなりますように白い紙やティッシュで人形を作ります。また七夕の日は細長い紙に自分の願いを書います。例えば自分がピアノが上手になりますようにとか、英語が上手になりますようにとか、自分の希望をその紙に書いて、笹の木に飾ると希望が叶うと言われています。これは七夕祭りです。3つ目は海の日です。これは7月の第3月曜日にあります。海の日は海に感謝の気持ちを伝える日です。日本は海に囲まれています。この日に日本がもっと豊かになりますように願いをする日です。その日に日本が祝日なので、人は家族や友達と海へ行ったり、家族とゆっくり遊んだりします。以上です。